いつものタイトルコールからいいですか。はい、はい、いきまーす、うん、宮西尾美のミッドナイトシスター。いや対面収録ですよ。しかも全然ミッドナイトじゃないですか。めっちゃ晴れてますめっちゃ晴れてますっていうか今ここどこですか。ここですか。大阪大阪ですか。実はですね、MJ 教官がちょっとお仕事で大阪に来られる予定があったということでですね、急遽集まって、はい、まあ、こう対面収録もうね、めっちゃ時間ない。15分ぐらいしかないんですよね。ないっす ね、あと10分15分ぐらいしかないので、まあ、オープニングトークちゃっと撮って、はい、でその後どうしよういう話してたんですけど、まあ、せっかく楽器があるので、はい、なんかチラッと吹いてみるかみたいな話をしてますんで、今日はですね、ちょっとこう、まあ、1曲だけね、はい、デュエットを分かりました。演奏したいなと。これまあ無編集でいくのでコロコロミスするかもしれませんが、無編集と無練習無練習マジで練習マジで音出ししてないから、ね、これでいいですか。これでいいですよね。分かりました、はい、はい、というわけでですね、はい、まあ一緒に譜面を見ながら、はい、音出しもなしで無編集、ま、無練習で一応ダブルニルシルで、ダブニルで、ダブニルでお届け。もうちょっと近づけてもいいですか。ナイスナイス。よっしゃ、はい、じゃあほぼほぼ無編集でいきたいと思いますんで、はい、というわけで、みんな大好きボルドーニみんな大好きボルドーニの一番を、デュエットバージョンでお送りしたいと思います。ではいきまーす。まあ良い子の皆さんね。そうですね、良い子の皆さんちゃんと練習して
みたいな感じでですね、はい、今日は、まあ、せっかく大阪来てくださったので、はいはい、まあ、ちょろっとだけでも収録しておこうかと。対面なんて久しぶり。だってあのビュッフェ、やっぱビーフェシーランポン以来じゃないですか。あれもだいぶ経ちますからね。あれだって年末でしょ。そうです ね。だから半年ぶりですよ。半年以上ですね。わお。まあでもこんな感じで演奏もできたし、はい、いや今回は皆さんいかがでしたでしょうか。お楽しみいただけます。短っ。短っ。じゃあ濁した程度。いやまあまあその程度、まあ、まあまあ、いつもそんな感じですよね、まあ、いつもトークスだけしててもね、確かにそんな感じですからね。まあでもそれだったらちょっとでも演奏させていただいて、皆さんに ね少しでもお役立ていただけたら、そう、勇猛な、それこそ今回こそ勇猛じゃないですか。確かに確かに、ね、なんかさっき、はい、ちょっとあの辺にあの無謀な人いましたけど、向こうに無謀な人、もう一つの部屋の方にね、あの無謀な人、このこちら無理か、出されモザイクかけ、そうっす、いやいやでもね、あのボルトに貸してくれたから、ね、そう、有望な、はい、そうだそうだ、はい、人から借りてそのままやって借りてやってるって、とっても来てない、もう突如思いついた、はいはいはい、はい、みたいな感じで今回はお届けいたしましたが、はい、お楽しみいただけましたでしょうか。どうでしょうか。ね、また次あの収録、またちゃんと収録して、Zoom に戻ると思いますが、はい、Zoom 収録でまた次回もお届けしたいと思いますので、エンディングコールブンブン回していきましょうか。いやー、宮西尾美のミッドナイトシスターズでした。皆さんありがとうございました。おやすみなさい。いやいやいや、昼間です。昼間全然おやすみなさい。おやすみなさいじゃないです。だいぶ違和感、だいぶまだ働けますしね。そうそう、まだ、はい、まだこれから先働けますしね。そうそうそう、寝てる場合じゃないんですよ ね。いやでも、せっかくなんで、ね、そうそう、でも良かったよね。良かったです。なんか吹いてて気持ち良かった。良かったです、はい、うん、ひょっとしてこれデュエットバージョン、はい、いろいろ録音してみてもいいかもね。あ、これ面白いですよね。うん、はい、市販台が大江戸に行く時とか、はいはい、大阪に来る時とかちょっと予定決めて、はい、またね、譜面は準備して、はい、そう、メンマ持ってきてくれた。思いつきもええところ、甚だしい。甚だしいですけど。